GIPR 81.8 SSK Radio Internet Protocol Broadcast Product by SSK Radio こんばんは。こんばんは。こんにちは。おはようございます。おはようございます。本日ははい、これはあれですよね、室内ではない。そうですね、がっつり寒いですね。まあ正直寒いよね。だいぶ寒いですね。今何月でしたっけ。今は、まあギリギリ10月ですよね。あ、そうですね、31日ですね、うん、もう秋っていうかもう冬ですよ。そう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 、の夜の外ですね。外ですね。噂のあれですよね、これ公開収録ってやつですね。それだ。かっこいい、響きはかっこいいんだけど寒い。大公開です。大公開ですね。僕らがこの凍えている姿を大公開。噴水の近くで凍えている姿を大公開。いやいやいや、この ね、ハロウィンの噴水っていうかただの池です。もうそうですね、もう元気がない。ではありません。噴水も元気がない、ね、元気ないですね。夜ですからね。やっぱさっきからあのスタッフがもうとにかく寒いと。そうですね、寒いから、うん、お茶を買ってきたけど寒いと。はい、買ってきてくれました。クミさんがあったかいやつを4本もね、ありがとうございます。まあ、ちょっとぬるかったけど。いや、めっちゃ飲んだらあったかかったです。とりあえずもう僕今日は寒いと言わないっていう。そうですね、そういう目標を作ってやりましょう。これ目標いるんじゃないですか。オーコールとかもうダメ。あ、寒いっていう雰囲気のことを言ってもダメ。もうダメ。了解です。もうとにかく俺は寒いギャグを言って寒って言わせるみたいな。あ、それもダメですか。それではいみたいな。そういうセコ技ありですか。まあ、そういうセコ技も使っていこうかなと思うんですけど。もうそういうの好きなんだから。寒いって言ったら罰ゲーム、はい、出た。大好きな罰ゲーム。すぐ罰ゲームやらせたから。も今日もね、藤子、うん、すごい時間ちゃんと前に来たんですよ。なのに局長と言ったらなんかあれあれ時間通りに来たみたいなね。さすがみたいな。当たり前じゃないですか。まったく何を、まあね、期待してるんですか。ですよね、そうですよね。遅れたら罰ゲームとかもうわけわかんないこと考えてるから。もう本当僕はちゃんと来ましたよ。ぴったりです、本当にぴったり来ましたよ。もうやばいなと思ったもん。いや、なんかあのね、ジュース買ってる時にちょっとね、レジがもたついたわけ。やばい。これ1分遅刻しそうだと。マジで奇跡的なぴったり登場でしたよ。ちょっと期待したんですけどね、藤子も、ね、遅れたかなと思ったけど、ね、キューって自転車でね、ギターを持って。まあまあ、そんなところでしょうかね。早速登場ですね、はい。いやいやいや、そんなところで、始めますか。始めていいんでしょうか。始めちゃいますか。公開収録、まあね、初公開収録。初なの。初藤子初公開収録です。僕も初ですよ。あ、初か。いや、うん、初だ。初、はい。お初です。あ、8-1を、そうか、ありましたね、そんなね。高6結構前じゃん。先輩ですね、ということは。いや、頑張りましょう。頑張りましょう、このね、あの時の感じを思い出して、僕は。すごいハロウィン感出てますけどね。出てる。街中は。やっぱなんかちょっと、街灯もオレンジだよね。楽しそうですね。ちょっとこんな凍えてる中、周りは本当に周りはとても楽しそうです。いや、いいんじゃないですか。いいんじゃないですかね、はい。なんかあ、そう、なんか持ってくればよかったってね、朝気づいたんですよ。ただ今日ハロウィンだってことに気づいたのが、うん、学校の最寄りの地下鉄の駅の改札を出てから、友達に会ってから気づいたっていう。あ、もうだいぶ手遅れ。友達何の格好してたんですか。いや、友達に朝会って、あ、おはよう、トリックアトリートって言われて、あ、今日ハロウィンかと思って。まあ当然何も持ってなかったんですけどね。ハロウィンなんて全然やったことないな。いや、今日の踊りはすごかったですよ。何すればいいんですか。とりあえず仮装かお菓子パーティーですね。あ、そうなんだ。はい、お菓子パーティーです。お菓子パーティーなんてあるの。いや、あのハロウィンはお菓子をいくら食べても怒られない日なんで。へぇ、はい、お菓子、お菓子、お菓子祭りですよ。もう学校で会う人会う人にトリックアトリートって言いまくって。へぇ、お菓子をなかなか収穫できたんで、藤子は大満足です。へぇ。いや、でもいいね、それね。だいぶ楽しかったです。もらえるんだ。もらえます。トリックアトリートって言わないとあげないって言って。先生とかも。先生はくれるの。あの、無関係です。あ、そうなんだ。休み時間にみんなで楽しんでました。そっかそっか、まあまあね。いや、ちょっとこれ若い証拠じゃないですか。そうですね、若かったです、今日のノリは。みんないいな。じゃあ僕も、いや、ほんとすごかったですね。あと数時間お菓子を食べまくろうかな。お、ハロウィンだから。うん、まずあのドン・キホーテに行って大人買いしまくって。大人買いのやつですね、うん、いや、あれいいですよね、うまい棒とか食いまくるかなと思って、ね、ではタイトル凍りますか、はい。
それでは行きましょう。はい。あれ僕があれでしたっけ。そっから2人でしたっけ。そうですね。はい、了解です。それでは行きましょう。ここで打ち合わせ。渡辺匠のヒートポップジャパン WITH。この番組はテクニカル TI と自転車で笑顔を運ぼうプロジェクトの協賛でお送りします。まあまあまあそうなりますよね。SSK ラジオスタジオじゃないですからね、ここキーステーションじゃないですからね、もう全然。あのそこ嘘ついてもしょうがないからな。そうですね。まあ大通公園なおですよ。テレビ塔のね、あのイルミネーションを見つつ、見つつね、正面に噴水、いや電気ないけど、ね、水たまりがあり、ちょっと目を離すとハロウィンの仮装した人たちがね、踊り狂ってますよ。踊り狂ってるよ。あ、そうですね。まあ要はハロウィンですよ。ハロウィンだね。いいですな、ハロウィン。いやー、今の状態ってどんな感じだろう。と言いますと、いやあの、なんだろう、周りから見てどうなんですかね。どうなんだろうね、周りから見た感じ、客観的にちょっと目が2個ないもので、とりあえず何やってるんだろうとも思われてなかったら、ちょっと話しくれないですか。まあ、チラチラ見てきてくれる人はいますけどね、どうなんですかね、その辺は。何やってんだろう、フラーって感じですかね。でもなんか、あれですよね。まあ曲調が分かりやすく今、登録中のあの札を持って立ててくれてるわけですけれども。いいじゃないですか。いいじゃないですか。今日はね、曲調とふみさんとふじこと、もう一人ね、カメラマンさんが来てますけども。AD さんがね、来てくれてるわけですよ。なんか新鮮ですね。いや、新鮮だわ、本当に。カメラマンさんもやってくれて、うん、カメラ大好きなんでね、嬉しいです。かなり撮ってくれたんじゃないですか。カメラ大好き。カメラ向けられたらとりあえずあの映りたがる藤笑っとこうみたいな感じで、はい、いやー頑張りたいですね。寒いって言っちゃダメはあれですか。オープニング終わってからスタートですか。あ、もうスタート。いや、そう、いつスタートにしますか。そういえば今じゃあ今からじゃあスタートって言おう。了解です。寒いって言っちゃいけない企画、よーいスタート。はい、いやーいいねー。はい、そうですね。ちょっとね、こういうなんかなんとかって言っちゃダメねってスタートした瞬間に何も喋りたくなくれますなんかありません？あの英語喋っちゃダメねとか言ってスタートも英語だから誰もスタート言いたがらない。あカタカナのやつでしょ。そうです、あの、ね、あるあるある、際どいのもありますけどね、うん、それ英語なのっていうね。なんかあの青と白のコンビニ、あ、コンビニってもうその時点で、あ、そうですね、難しい。いやー、はい、そんな感じで、そんな感じで今日は頑張りますんで、皆さん聞いてください。よろしくお願いします。SSK Radio Hip Hop Japan 5th Anniversary。 自転車で笑顔を運ぼうプロジェクトのリーダー、ニセヨウスイだ。俺は笑顔を届けるため自転車に乗っている。詳しくはニセヨウスイのブログ、天気は変わるをチェックしてくれ。僕は漕ぎ続ける、みんなの笑顔のために、そして自分の信念のために。 sskradio.comFrom Sapporo, Internet Protocol Broadcast. はい。うい。この真似。こんな天候の中。お送りしますけども。天候はまああれですけどね、いいですけどね。ね。ちょっとたまに風が強いくらいですね。いやー。よかった。これで雨とか。帽子をかぶってしまいました。最初は大丈夫そうだったのに。うん。やっぱりあれだね、うん、どれですか。やっぱりあれだね。なんで帽子をかぶったんですか。
いやいやいや、それはあのなんかもう言わせやっこみたいになっちゃったらその1時間軽く過ぎちゃうからそれだけはなるべくね、皆さん気になるかなと思って。まあそりゃそうなんですよね、いきなりフードをかぶった理由がね。いやまあほんとね、なんでなのかなってちょっと気になっちゃったから聞いてみたんですけど。まあそうなんですよ、これいきなり風吹くやつあかんですね、言いたくなるいやほんとそうだね。ほらなんかすごいすごい言っちゃダメに縛られてもう何を喋ればいいか全然喋れないなそれ考え、ちょっと俺もう罰ゲーム覚悟でもうそんなの気にしないで、そうですね、今日頑張ってみようと思う。はい、じゃあそのまずはそのノリでいきましょう、ね、はい。なんかこういろんな人にインタビューとかね、このコードがもう無限に伸びるのならば歩いてでも行こうかなと思いますけど、ね、ゴムゴムのコードですか。ねえ、なかなかそれはできないのでもうちょっともう来てもらうしかないですよね。来てもらう。20m、こっから半径 20m で喋れる。何をインタビューしますか。いや、やっぱりあれじゃないですか、今何ナウですか。何ナウですか。ハロウィンをちょっとこう少し押していけばいいかな。ハロウィン押すんですか。ハロウィンを。ハロウィンラジオですね今日は。こうなんかちょっと暮れていくハロウィンですけども、皆さん今日は楽しいハロウィンを過ごしましたかっていう。まあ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 ですね、うん、ですね。いやでも最近あれじゃないですか、本当に深まる秋。はい、こうなんか紅葉もさ深まる秋綺麗でさ。そうですね、あれそれこそ何ですか、家に帰る途中にさ、はい、木とかさ、何ですか、そういう、あ、色が変わっていく感じですね。なんていうの、山の風景とか見えたりしないですか。家に帰る途中に山はあんまりないかな。あ、そうなんだ。まあ山はないよね。はい、ではここでメールを読ませていただきます。え、来たの来たの来た来たみたいですね。とうとう来た。SSK ラジオの皆さん、はじめまして。はじめまして。はじめまして、こんばんは。初メール送らせていただきます。お、手書きの達人です。手書きの達人っていうメールが届いたんですねなるほどなるほどなるほど。手書きの達人、はい、あれですか、ラジオネームってことですよね。が手書きの達人さんです。ういう、ね、はい、はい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 。だけどメールが届いてます。はいはい、ですよね、お手紙じゃないんですよね。メールで手書きの達人さん、はい。お二人のトークとっても楽しかったです。今後の放送楽しみにしています。ありがとうございます。ありがとうございます。お、これ2通来てるってことですか。3通はい、でっていうメールと、はい、お二人の楽しみにしてますって。やばいね。それよりよしこは手書きの達人がメールで来てるのが面白くて仕方ないそこだけ気になって仕方ないそうだね、手書きの達人さんなのに電子メールで そうね、そこはぜひ手書きで投函してほしかった。何なんだろうね、手書きの達人って何のことを言ってるのかわかんないじゃん。いや、字じゃない可能性はあるよ。字が綺麗ってことなんですかね。ぜひその字を披露してほしかった、うん、字じゃないかもよ。あ、え、手書きの達人、普通に字じゃない、絵とかね。あー、なるほど、うん、なるほど。じゃあぜひ何の達人、何の手書きの達人なのかをね、そうだね、次回送ってもらえればと思います。そして次のお便り、手打ちの達人、匿名希望、改め卵かけ豆腐さんからいただきました。改めちゃったんですね。改めちゃったんですね。ええ、何、匿名希望改め、匿名希望改め、卵かけ豆腐、ふとんさん豆腐じゃない、普通に豆腐って言った、卵かけふとんさんですね、はいちょっとお腹空いてるからかな渡辺さん、はじめまして。藤子さん、お久しぶりです。はじめまして、お久しぶりですラジオネーム匿名希望改め卵かけふとんです、はい。自分は藤子さんがフリーダムラジオアシスタントの頃から聞いてる大ファンなんですが、先日、嬉しいですね、先日フリーダムラジオ、凱旋、凱旋か、凱旋の時、妹さんの彼氏できた発言にすごくショックを受けていたみたいですね。そうですね、本人から聞きたかったです。ツイッターの画像を見て爆笑しました。その後、妹さんとの関係はいかがですか。
ぜひ渡辺さんと藤子さんの恋愛観とか聞いてみたいです。それでは今後の活躍期待していますということですよ。すごいなそれ。そうなんですよ、フリーダムラジオっていうね、別の番組にこの前久しぶりにちょっと、ゲストで出させてもらいまして、その時に、はい、その時の私の妹も今ちょっと局員でして、おそうなんだ、はい、でアシスタントで出てて、藤子もゲストで出ててで、ちょっと画像それ上げたんすかちょっとうわっていう感じ、ね、ちょっとめちゃくちゃ変顔じゃないですか、まあいいですけどね、ほんとブサイクな顔してるとか言わないのそうですよ、それリアルな、違うんですよ、妹に彼氏ができたっていう話を、うんうんうん、ラジオの収録で聞いたんですよ。あ、そこで？そうです、そこで初めて打ち明かされたの？局長とかが妹に初めてだからって質問をしていまして、うん、で、なんか彼氏とかいるんですか？かっこわらって感じで聞いて、藤子が調子に乗って、まあ藤子の弟ですからって言ったら、あ、弟じゃねえそこから、なんで弟？なんで弟？妹ですからっていう話をしてたわけですよ。したらなんかすげえ気まずそうな顔をしだしましてですね、ほんとやばいなって感じで、なんかこれ本当のこと言わなきゃいけないのかなみたいなごめんみたいな雰囲気になりまして、まあまあ後々ね、収録中に今日彼氏ができましたと報告を受けました。すごいねそれ。実家に住んでるはずなんだけどな、おかしい、朝も普通に会ったんですけどね、おかしいな、それ急だったんじゃない本当に。いや全然雰囲気はあったんですよ、ただできたならできたと報告してほしかったまあねそれで変顔はマジで素の表情ですね。それをまさかツイッターに上げられてるとは思わずもうそれ撮れちゃってたのもすごいね、本当怖いですね SSK ラジオ。いやいやいや、全くすごいブサイクだしもうなんか罰ゲーム一回やった気分な感じでしょ。本当ですよ、ね、罰ゲーム以上の罰ゲームですよ。そっか、全く何したんですか、藤子もう、ね、乗せるなら乗せるって言ってください。実は局長とグルだったみたいなね全くあれなんて書いてあったか忘れたじゃないですか恋愛感ですか、恋愛感、ね、そんなものとうに考えなくなりましたよもうどうでもいいですよそんな。そっかあれなんの、なんかこうね、妹がその彼氏ができたことによって、あ、もう、ま、さらにどうでもよくなっちゃったなって。あ、嬉しいですよ。嬉しいんだ。嬉しいですよ、それは可愛い妹ですから。いいねでもね、いや本当に兄弟仲良く。あ、そうだ、妹さんとの関係はってやつでしたね。そういえば私の家ですね、3人兄弟でして、お、私が1人部屋、妹2人が2人部屋なわけですよ。ほほほほ。となると彼氏ができた妹としてはとても電話がしづらい環境みたいなんですよね。まあ、私あんまりバイトで家に帰らないのでちょっと部屋借りてていいっていうことが始まりまして、ちょっと待って、それさこの前の時からの間で起きたんでしょ。そうですね、はい、収録後です。じゃあもうつい最近でしょ。全然収録後ですよ。いきなり LINE 来まして、ちょっと部屋借りてるねと、うんうんうん、まあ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 いいですけどと言いましてね、まあ部屋はご自由にお使いくださいという感じで、ね、ちゃんと片付けましたよ。もういいですよ、使うなら使うと言ってくださいと、ちゃんと家に帰ってから、うんうんうん、今日部屋使うの、電話すんのって聞くっていうね、優しいお姉ちゃんなこと私はね、そうなんだ、別に寝るだけなんでどこでも構わないよね。いやでもさ、あれじゃない、妹としてはこう言ってもらえた方が楽だよね、今日使うって。うん、そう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 、言いづらいってことですか、うん、変な気を使うんじゃないよ全く。まあね、電話はね、電話ってでもしづらいですよ ね、 ね、部屋に人いたら。いや、さ、なんだっけ、僕の時はあれなんですよ、まだ例えば彼女とかに電話しますってなったら、はい、家電ですか、まだ噂の誰々ちゃんいますかみたいな。うわ、めっちゃ緊張するやつ。お父さん出てチンって切るみたいな緊張するみたいなかわいいかわいい、さらにやばい。お父さんって緊張しますね。うん、緊張するね。いやだから、そういうのってないでしょ。そうですね、誰々くんいますか、小学校までですね、そのでしょ、家電にかけてたのは。しかも小学校の頃なんて全然さすが彼氏とかっていうレベルじゃないでしょ、ね、小学生ですよ、ね、そんな、まあ、今の小学生はもっとね、いやちょっと ね、 ね、だんだん時代の進化ですよ、うん、全く混ぜてやがる混ぜてるよねそっか、そうやって考えたら20歳の藤子に彼氏がいないが、小学2年生の子に彼氏がいるとかいう現状があるわけですね。そうだよね、恐ろしい時代だと。
怖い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 。え、でもそれに悔しいと思いたくはなくない？悔しいと思わないですよ。無です、無でしょ、無でしょ悪い、無になってほしくないんだ無です、無にはなんないでくれ。そこでね、がっついたところでしょうがない。まあね、がっついてできた彼氏なんてね、飾り彼氏ですよ、ね、いやあれだね、なんか俺全然コメントできなくてそれが正しい反応です。ごめんな、うん、それが正しい反応です。そうかそうか、はい、いいですよ、もうこういう扱い慣れてるんでね、はい、いや、もうこのキャラもう守り通していこうと。そうですよ、キャラですよ藤子からヒーリア取ったら何が残るんですか？何も残んないですよ。いや、結婚はしたいですでもさ、あれなんじゃないですか、ここでファンをこう増やしてね。そうですね、ファンって言ってくれてる、うん、卵かけ布団さんもなんで豆腐って言っちゃったんだろう。いや、逆にさ、彼氏だと思ってていいですよって宣言すればいいんじゃん、今リスナーの方に。あ、で、私を彼女だと、あ、思ってて、勝手に思っててくださいみたいな。藤子の彼氏はリスナーさんだと。そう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 、ちょっとイケメンじゃないですか、で、リスナーさんはそれで、僕立候補しますっていう人は来週、来週というか来月、こちらまでですね。そう、来月こちらまで。そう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 、こちらまで藤子ので、来月送ってもらってそうですね、お便りをどんどんね送ってもらって。そうですね、藤子はそれでいきます。藤子の彼氏はリスナーさんみんなです、みんなのものです。藤子はね、痛いな。そう、みんなのものですって言ってる藤子ちゃんを一人占めしたいっていう男子やから出してくる。おー、頼みます。男前ですな、すごいねすげえ悪用されそうだな、局長に。もう さっきのあの変顔が堂々と公開されてたってことで、もう藤子は写真にトラウマを持ちましたよもう冒頭で写真大好きとか言っときながら、もう、ね、いつでも決め顔できる練習してますね。全然許可とかいらないんでしょ許可とかなしなんでしょ住所の許可通してくださいよあ、もう何も言えないじゃないですか、そんな事務所が勝手にやってたんだ。そうですよ、あ所長ですもんね、もうね、まあ、それは仕方ないから仕方ないです、もう所長方針ならもう逆えられない全く怖いラジオだ、本当に。うーん、いやー、いいお便りが来てたことであれ最初の人のって何だったっけ、あ、これからも期待してます、はい、みたいな感じか。そうですね、その応援メールを、あ、そう、手書きの達人さんからね、ね、応援メールをいただいて、いや、次は手書きで本当にお願いします、はい、次は手書きで、ね、ぜひ。絵が得意ならなんか書いてほしいな。ダメだ、でもさ、今電話回ってる画像もあるしかない。わかった、じゃあ手書きの達人さんは今度絵が得意だとしたらば、うん、僕ら、あ、でも出てるか、ホームページで顔出てるもんね。出てるんでしたっけ。そうだ、出てるね。あ、でもツイッターにいろいろ上がってますよね。妄想で顔描いてきてほしいなと思っちゃった。あ、妄想、そうは、もう遅い、手遅れ、もう遅いね。なるほど、そっか、まあでもね。あ、リス、あ、藤子に似合いそうな彼氏をぜひ一緒に描いててください。わかった、僕も応募しようかな、それ。ちょっといいですね、それ面白いですね、うん、なんていうのかな、西郷隆盛みたいな感じ、ダメ？ん？なんですか？どういうことですか？ちょっとがっちりしたさえ、それなん…パワフルな感じ、もしかして犬連れてもしかしてですけど、それチワワでいいんじゃないか、チワワで藤子に会う人の話してます。そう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 嘘でしょえ、藤子そんな、あれですか、がっつり隣にがっちりした人立ってそうですか？いや、立ってそうじゃないどう、あれ、どういうイメージ持たれてんだろうな。犬を連れた大柄な人が立ってると。そうだね、あ、背は高そうだね、でもね。あ、背高…あ、そうですか。まあその辺をね、手書きの達人さんがね、絵が得意なことを期待しての、そうだ、ね、トークですが、何が得意なんですかね。実は絵じゃなくて字じゃなくてみたいな、何が、なんだろう、手書きそれみたいなやつだったら面白いですね絵でも字でもないの、なんだろう、手書きわかんねほい、そうですね、ではこの辺で次のコーナーに、あ、そうですね、お便り募集です。ちなみに、はい、お便り募集でございます。お便り頼みますよ、はい、手書きでそうですね、今のこのデジタルな時代でアナログなお手紙をぜひぜひ募集しておりますので、手書きで写メでもらえばいい。あ、そうだよ、それありですよね。それありですよ、メールで送るけど手書きを写メっていうね、うん、ありです、全然いい、それでください。字ってね、伝わりますからね、人柄が、うんはい、では次のコーナーに参りましょう。
募集して、え、募集しましたよ、募集してアドレス SSKRDA、 あ、違うこれ嘘言ってるのウケるな全然来ねえよみたいな。 Wiz アットマーク、お便りの宛先は Wiz アットマーク SSKRADIO.com、WITH アットマーク SSKRADIO.COM となっておりますのでね。はいはいはい、すいませんね、ほんとね、はい、今日なんかねバタバタしてて、はい、手書き、あ、そう、ぜひ手書きがいいと、手書きでもう投函したいと、写メは嫌だという方は郵便番号 060-0808 北海道札幌市北区北八条西3丁目札幌 L プラザ2階、札幌市民活動サポートセンター、レターケースナンバー8となっておりますので、そこにですね、いやー欲しいね、渡辺匠のヒートポップジャパン Wiz と名機の上投函してください、待ってます。はいでは頼みますよはい、頼みます。SSKRadio.com SSK ラジオプレゼンツ、今月のパワープレイはルーキスで一人じゃない。お便り紹介したいと思います、はい、ラジオネームライムさんからいただきました、はい、即興のコーナーにですねいただきましたいいんですか、はい、はじめまして、ラジオネームライムです。はじめまし て番組スタートおめでとうございます。ありがとうございま す毎月楽しみに聞きたいと思います、はい、即興のコーナーすごく感動してファンになっちゃいました。ありがとう。おお、目ハートになってましたか、ね、なってたと思います。ありがとうございます。のでリクエストです。お最近寒くなってきて温かい食べ物が美味しくなってきましたね。はい、私は最近、違う、私は昨日今日ちょっと頭が働かないのかな。私は昨日ついコンビニで温かいおでんを買って帰ってしまいました。ということでおでんの曲をリクエストします。よろしくお願いします。それではまたメールします、ということです。おでんです。おでんか、いや難しいなおでんか。まあでもね、いけます、頑張ります。それではおでんの歌
この高いかもしれない。やってみます。なんとかなったっしょ、これね。よし。いや、本当に皆さんあれですよ、今言われて今作ってますからね。結構今うまくいった方です。それでは今日は、スタジオライブではなくて野外ライブですけども、停留所という歌を歌いたいと思います。それでは聴いてください。ワン、ツー、スリー。このバスに乗るようになってから、ほとんど毎日一緒で、そんな君は言いたいところ誰なんだと思うようになってから、どれくらい経っただろう。が降りる停留所はなぜか僕を切なくさせる。僕より後に乗ってきて、僕より先に降りてく。たった15分だけの少しでもそばにいたい。寂しくて泣きたくて、君に想いを届けたくて、そんなに早く降りないで、もう少し君といたいから。毎朝同じバスで会ってた人がいる、だけど君はここにはいない。君の座ってた席に座る。雪も溶けたステーキ、剣も切れたし、自転車で通うことにしたんじゃないかな。まるでただの箱のようで、流れる景色眺めてると、君が降りる停留所だけど君はいない、誰も降りない、ただ通り過ぎた。悲しくて泣きたくて、君に想いは届かなくて、変わ
た君がバスに乗らないかな。君に会えることを期待して僕は待ち続けるよ。切なくて儚くて壊れそうなこの想いと、あの時のどこかを思い出したら涙が出た。悲しくて泣きたくて君に想いは届かなかった。もう二度と来ないだろう、君と過ごした短い冬。いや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 、なんとかやったね。はいはいはい。いやスタジオで聞くのと違いますよね、やっぱり。あ、違います。はい、なんか響きが、はい、めっちゃもうやっぱいいなライブってって思いました。また同じ感想。私前も言ってました。そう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 、言って言ってた。本当ですか。そう、めっちゃライブいいですよね。いやなんかね、久しぶりに外で歌ったんですけど、すごいなんかこういうところ出身っておかしいけど僕路上ミュージシャンだったんで、はい、なんかね懐かしい感じがしましたね。かなり。おでんの歌もね。おでんの歌ね、70円セールの日ですよね、うん、そうそうそう。70円じゃなきゃ買わねえよみたいな、ね、70円セールの日のおでんの歌を、うん、すごい好きです、藤子さん。70円の幸せって言ってた。神様ありがとうですからね。めっちゃいいじゃないですか。いや、よかったと思うよ。はい、ありがとうございました、本当に。いや、ありがとうございます。毎度毎度ね、藤子ばっかり得させてもらっちゃって。いや、なんか切ない歌に合いますよね、神さんの声。ありがとうございます。はい、いつも、いつもっていうか、ね、思いますけど、なんか切ない歌に合うなって。切ないね、いやすごい、なんかより切なくなる。より切なくなる。すごい、失恋した時に聞きたい、泣きそう。まあないんですけどね。あれじゃないですか、はい、失恋する相手もいないんですけどね。はい、では次のコーナーへ参りましょう。 SSK Radio Broadcasting Station 5th Anniversary。はい、やっほー。すごいテンション高いですけども。いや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 、エンディングのお時間となりました。早い今日。そうなんですよね、今日はちょっと一瞬じゃん。このエンディングの後にですね、うん、ちょっと一つ企画をマジでやるので、早めの、俺も言っていいの、早めのエンディングで。俺も言っていいの、行きましょうよ。俺も何ですかその。あ、俺も行くの。何ですかその歯ぶき発言みたいな。みんなでやりましょうよ。わかりました、はい、で、このエンディングの後にですね、うんうんうん、スペシャル版で超ロングバージョンのアトワックとして企画をちょっとね、あ、やろうと思いますので、早めのエンディングとなっております。そうですね、はい、すごい早いですね。早すぎだよ。まあでも、まあでも、ね、あっという間ですな、毎度毎度、うん、今日も楽しかったです。はい、いやー、ね、ライブをその場で聴けるって本当にいいですよね、うん、なんかこう公開してるんだったらやっぱ人のね。そうですね、次はもうちょっと、次はあれしますか、局長、先にやりますって言いますか。思いつきじゃなくて。そうなんですよ、今日思いつきなんですよね。まあね、だってもう何時間前っていうレベルの直前に。順序としてはそのなんだっけ、やりますって言って人来てもらって、はい、思いつきでちょっとつぶやいて人いるっていうところじゃない。最後の場所はどこか言わないで、そうそうそう、やるってことだけ言っといて、直前にここでやりますっていうことですね。したら人わって集まると思う。そうですね、準備しといてもらって。一番いいくない。そうですね、雰囲気だけちょっとさらしといて。そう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 、いいですねそれ。じゃあ次回そんな感じで、局長。いや次回っていうか、次登録やるときはそういう感じで、ね、いやそうなんですよね、これからもう冬本番ですよ。
それでこの感じを思いついちゃうっていうところがね、あれですけど、睨む。いやでも良かったよ、ほんと。いやいいですね、新鮮だし。連絡来てさそうですね、よしやるかみたいな。よしやるか。全然いいノリだったけどね。まあそうですね。ただもうちょっと早く行ってくれればもうちょっと乗り気じゃなかったよね。いや乗る気じゃないっていうか、あの無理じゃねえかと。無理じゃなくて、あの藤子の、うん、あれがすごいグダっちゃうんじゃないかなと。せっかく外でやるのにグダグダになっちゃったら申し訳ないなと思って。まあね、はい、でも今日そんなことなかったじゃないですか。どうですか。だといいんですけど、藤子も妹のあれにめちゃくちゃ批判言ってた覚えしかないですしねそんなんで一番残ってるみたいな。いいのなら全然良かったんですけども、まあね、いやでもね、次はどこでやりたいとかありますか。あ、そうだね、ちょっとそれちょっと考えるか。はい、屋上かっこいいめっちゃいい。どっかの屋上めっちゃいくんですかそれ。借りる屋上、うん、どっかの屋上で局長 .com、うん、行くの。いいですね、景色もいいし。して下の AD さんみたいな、はーいっつっていいじゃんそれ、ね、お、局長が必死に考えてくれています。言うのは自由ですからね。あとは公演やっちゃったからどこですかね。あと面白そうな、面白そうな屋上めっちゃいいですね。え、なんだって。観覧車の中何周する気ですかひたすら乗る、乗るべさですかひたすら乗ってるっていうね、二人でちょっとあれとかどうするんですか。巻いて巻いてみたいなやつとか、あトランシーバーでね指示をもらって観覧車でやると。いい、ね、え、そういうのちょっと募集しますか。どこでやったら面白いんじゃないみたいなのを含め、お便りの宛先を紹介します。番組へのお便りは、はい、メールが wiz@ssk-radio.com with@ssk-radio.com、 郵便、ファックス、よいしょ、皆さんちゃんと聞いてくださいよ郵便のお便りは、はいはい、郵便番号 060-0808 北海道札幌市北区北八条西3丁目札幌 L プラザ2階札幌市市民活動サポートセンター、レターケースナンバー8となっておりますので、こちらに渡辺匠のヒートポップジャパン WIZ と名義の上、いろいろね、はい、久美さんの即興のコーナーのお題だったり、そうだね、登録をどこでやれば面白いんじゃないかだったり、うん、藤子に対する励ましの言葉だったり、彼氏の立候補だったりをお送りくださいませ。お願いします。お願いします。じゃあまたね、はい、来月もお会いしましょう、はい、お会いしましょう。うい、チャンピオン毎回一番最後でテンション高いんだよな本当にインターネットプロトコルブロードキャスティングステーションSSK Radio 5th Anniversary。 理想的な音作りを実現するテクニカル TI、 CD 制作から機材調整までさまざまなノウハウを生かした心地よい音作りを実現します。新しい時代の新しい音を、あなたの耳にテクニカル TI。 SSKRadio.com。この後お送りする後枠は、たぬき工事の路上にてロケを行ったため一部聞き取りにくい点がございます。ご了承ください。結構ねカラフルです何があった話なんですけどこいつら相当ジブリ見てます。そんな感じします。ジブリジブリよかったね。うん、よかった。ジブリっぽいっすね。リアルジブリ。リアルジブリ。やばい。やばい。やばい。後でやつ。正直僕もわかんないです。じゃあ、藤子さん。その布を開いてください。バッて。ご覧ください。わからない。どうして隠してということです。先ほどフリートークでおっしゃってましたよね、メールで。まあいろいろ悩みがあったじゃないですか。あ、ぜひこのたぬき工場の路上でやってらっしゃる慰め屋さんにその悩みを打ち明けて慰めていただこうという、そういう企画でございます。
企画ってこれですか。初めまして。初めまして。マグサムやってちなみに何ですか。え、なんか本当愚痴とか悩みとか聞いて、なんか慰めて、まあなんかこう元気になってもらえたなみたいな。はい、そういう本当。フジコそんな落ち込んでます。この前のか。そう。かわいい。いやでもまだ実際まだまだ始めたばっかりで、何も、はい、全然最近ね、1ヶ月記念迎えて、はい、本当にこの前9月の27日に初めてここで開いて、して今、はい、何人ぐらい来てたんですか。ね、でもう最高で25組でぐらい来て、あとはまあ大体10人超えだよね、毎日、はい、たまに、いや、たまになんか楽しく工事で、はい、開いてますね。ツイッターも、はい、ツイッターも、はい、やってます。慰め、はい、慰め屋です。はい、これあれですか、藤子を慰めてもらっちゃっていいんですか。なんか一個あれじゃない。え、めっちゃガチじゃないですか。え、マジっすか。 ありますよね。あ、行きますか。え、これ何でも慰めてくれるんですか。はい、何でも。え、オールジャンルで行きますよ。オールジャンル。オールジャンル。いや、いいと思うよ。オール問題ですか。え、この前のやつですよね。いや、妹がいるんですけど、妹とともどもで彼氏がしばらくいなかったんですけど、つい最近妹に彼氏ができまして、しかもその報告を直接じゃなくてラジオで知るっていう、とてもショックな出来事が起きたんですけど、慰めてください。え、じゃあ自分も彼氏作ってラジオで報告みたいな。いないですか、報告返し。そういう気になる人とか。いないですね。ないんですか。はい。なんかモテそうなの。モテそうだよね。しかも局長、録音ちゃんとしてありますか。ちょ、今のとこちゃんと流しておきます。いや、でも可愛いと思います、すごく。え、いつからいないですか。お、聞き違いますか。いや、4年前からいないです。オリンピックじゃないですか。そうですよ。でもまだ現在進行形ですか。オリンピックさえ開催危ういですよ。はい、2020年には作りたいな。もったいないね。もったいない。え、すごい褒めてる。慰め屋って素敵、局長。え、ダメ。慰め屋でツイッター、はい、なんて言ったらいいんだろうね。 ID は、はい、アットマーク慰め屋、なんだこれ、あ、0924です。なんだこれって言いました。いや、なんだこれは違います。慰めは0924。違います、違います。慰めは0924です、はい、これはやろうって決めた日なんですよ、0924。結成日的な。はい、そうです。はい、でも慰め屋で、はい、調べてくれたらすぐ多分出てくるんで、ありがとうございます。ありがとうございます。よかったです。いや、もうぜひまた来てください、はい、もし何でも、なんかちっちゃい悩みでも何でもいいんで。じゃあ来月は慰め屋の歌を。あ、嬉しい。ありがとうございます。それは嬉しい。寝遅く、ばっちり作ります。ありがとうございます。ありがとうございます。期待してます。やった。ということで、スペシャルロングアートワークでした。でした。終了です。お疲れ様でした。ありがとうございました。